皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、お隣の国の財閥や大企業といった企業たちが軒並み業績が悪化しているというニュースについて取り上げていきます。ムン・ジェイン大統領が就任してからというもの、あちらの国では景気が徐々にではありますが、ずーっと後退し続けています。統計局の調査によると、24ヶ月連続での景気後退というのを起こしており、いずれはアジア通貨危機に迫る勢いで、この景気後退というのは継続されてしまうのではないかという懸念も出ています。そして、今まさに起こっている米中貿易紛争の影響により、この景気後退が止まる気配というものは今のところありません。そのことを伝えるニュースを見ていきましょう。それではどうぞ。警国30大グループの営業利益が半減。前年同期比 68.8% 減益サムスン。65.7% 減益 SK。50.1% 減益 LG。警国の産業界を代表する企業グループであるサムスン、SK、LG グループの今年1から9月の業績だ。最近警国には好調な会社や産業がないという市中の話を数字が示している。企業評価サイト CEO スコアは17日、警国30大グループの上場企業272社の7、9月期決算を分析した結果、1から9月の営業利益は49兆2642億ウォン、約4兆5700億円で前年同期を 50.5% 下回ったと発表した。財界は米中貿易紛争、世界的な需要不振、国内の景気低迷などで、警国の大企業の不振は最悪の状況だと分析している。全国経済人連合会のペ・サングン専務は、輸出と内需は警国経済を支える両軸だが、輸出不振は1年近く続き、内需も国民総所得が3四半期連続で減少している。経済指標が全て冷え込んでいる氷河期に突入したが、問題は雪解けを迎える兆しが見えないことだと述べた。30大グループの1から9月営業利益は半分に。30大グループ全体の営業利益が急減したのは、半導体業況不振の影響が最も大きい。昨年は半導体が好況だったが、今年は需要減少で苦戦したサムスングループ、SK グループの減少幅だけで、それぞれ28兆8795億ウォン、15兆4686億ウォンに達した。30大グループ全体の営業利益減少幅の 88% に達した。LG グループは中核の LG ディスプレイが液晶テレビパネルの価格急落で直撃を受け、営業損失を記録したことで、営業利益が前年同期に比べ半減した。関心グループも主力の大韓航空による7、9月期の営業利益は 70% 急減し、ジンエアは7、9月期に139億ウォンの営業損失を出し、赤字に転落した影響で、1、9月期の営業利益は 66.6% 減少した。航空業界は夏の休暇シーズンが含まれる7、9月期の業績が大幅に後退したことが痛手だ。10大グループで唯一営業利益が増加したのは現代自動車グループだった。同社は前年の業績が不振だったために生じた錯覚だと説明した。30大グループの上場企業による1、9月期の累計営業利益率は 5.35% で、前年同期 10.6% の半分に低下した。財関関係者は、グローバル企業が事業への投資を判断する場合、通常は営業利益率 10% を最低ラインに定めている。警国を代表する企業の営業利益率が平均 5% 台を記録したとすれば、下請け業者の多くは1から 2% 台の営業利益率も期待できないと話した。まず第一に、警国の産業構造は日本とは大きく異なっています。日本においては大企業もあるのですが、それ以上に中小企業が非常に多いのが特徴になっています。一方であちらの国においては、中小企業が非常に少なく、財閥が GDP の大半を占めているという状況です。日本においては内需が非常に大きいのが特徴なのですが、一方で警国においては輸出産業というものが非常に大きなウェイトを占めています。そして現在はウォン安というものが定着しており、輸出産業にとっては本来であれば非常に稼ぎやすい状況です。ところが米中貿易紛争などの影響により、
輸出先がそもそもないという状況に陥っています。そのため、たくさん稼げる環境ではあるものの、そもそも商品を売ることができないために、大幅に売り上げが減少し、同じようにして利益も減少しているというわけです。また、こうした状況にあって、実は年月の経過というものが、K国の企業たちにとっては非常に手痛いものがあります。なぜならば、中国の企業が徐々に追いつこうとしているからです。中国は自分自身が製造メーカー側になろうとして産業を育成しています。そのために競合する業種においては圧倒的な不利を強いられています。なぜ不利を強いられているかといえば、それは中国が自称開発途上国だからです。WTO のルール上において、自称開発途上国というのは、自国の産業を保護し、そして育成することが政府によって行われることが許されています。そのようなルールを悪用して、中国は先端産業においても政府のお金というものをどんどんとつぎ込んでいます。例えば、工場を作るのに1兆円必要だということになれば、ほとんどの民間企業にとっては非常に重たい負担があります。しかし、低金利で政府が9500億円ぐらいなどを融資すれば、企業自身は500億円程度の負担で最先端の工場を手に入れることができます。このような卑怯とも言えるような策を講じて、中国は先端産業に追いつこうとしています。また、同じような構図を使って、中国は重工長大産業といったものについても、K国の財閥企業を狙い撃ちしている面があります。先端産業に分類される越境産業であったり、有機 EL であったり、半導体であったり、そして重工長大という意味においては、鉄鋼や船舶などについても中国企業は追いかけている状況です。そういった意味において、K国の財閥というのは今まさにピンチに立っているわけですが、しかしこれが一つの底ではないかというふうに見ることもできます。それは去年があまりにも景気が良くて、今年が非常に悪かったというために、下落率が最大値を記録しているからです。中国勢が追いつくにしても、現在のような下落率というのを来年も記録するとは非常に考えにくいものがあります。今年マイナス 70% だったよ、80% だったよ、60% だったよといったものは非常になかなか見る機会はありません。おそらく来年においてはマイナス20であるとか30であるとか 10% であるとか、もっと数字は良くなるはずです。ただし、プラスにならないということがここからは非常に重要になるので、いわばK国の産業が傾いていくというのは避けられないのではないかと思っています。もちろん中には生き残っていく産業もあるでしょうが、全体として窮地に立っているという状況には変わりはないと私は思っています。皆さんはこのニュースについてどのような考えをお持ちでしょうか。ぜひともコメントを書き込んでいってください。それでは動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともこの機会にチャンネル登録をしていってください。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。